農業投資信託ですね、日本の場合ですね、農業投資信託おすすめとかそういうのも結構聞かれることがあるんですよね。農業投資信託というのもご存知の通りですね、個人や法人が農業に投資するための仕組みなんですよね。農業投資信託のメリットというところですね、基本になるんですけれども、やはりですね、リスク分散ですね、季節や気候とか市場の変動によって影響を受けやすいのが農業ですよね。ですので、複数の農業プロジェクトにですね、分散投資することでリスクヘッジができるというところが一つ。あとはですね、専門知識の活用ですね。農業投資信託ってプロの農業経営者とか専門家、このマルスにもかなりいるんですけれども、によって運営されるので、知識と経験を生かしたですね、効率的な経営が行われると。あと、社会的なインパクトも大きいですね。農業投資信託というのはですね、地域経済の活性化とか持続可能なですね、農業の推進にも寄与するというところが魅力になっています。日本農業への影響というのもですね